その匂いはまるで異世界からのものだった。冷蔵庫のドアを開けた瞬間、鼻をつくような悪臭が智子の顔を襲った。2025年3月31日、午後2時30分、東京の喧騒から少し離れた静かな住宅街にある息子のアパート。智子はいつものように、プラスチックの容器に詰めた手作りのおかずを持ってやってきた。彼女の手には、丁寧に準備した漬物、昆布の佃煮、ごぼうのきんぴらが詰まったタッパーが握られていた。息子の健太郎が愛する、懐かしい家庭の味だ。彩香、おかず持ってきたよ、と声をかけながら、彼女は玄関のドアに近づいた。しかし、返事はなかった。彩香は実家に帰っていると言っていたから、不思議ではない。智子は暗証番号を入力した。1982年4月15日、健太郎の誕生日だ。ドアがカチリと開き、彼女は中に入った。靴を脱ぎ、慣れた足取りでキッチンに向かった。冷蔵庫を開け、おかずを並べようとしたが、ふと冷凍庫に目をやった。肉でも入れておこうかしら、と考え、冷凍庫のドアを引き開けた。その瞬間、異様な光景が目に飛び込んできた。冷凍庫の奥に、黒いビニール袋がぎっしりと詰め込まれていた。大きな袋が4つ。まるで生ゴミ袋のような見た目だったが、なぜこんなものが冷凍庫に、智子は眉を潜めた。そして、鼻をつく匂い。腐った肉のような、薬品のような、形容しがたい匂いだった。彼女は恐る恐る手を伸ばし、一つの袋に触れた。カチカチに凍っていて、ずっしりと重かった。なんこれ、こんな重いなんて、とつぶやきながら、袋を引っ張り出そうとした。少なくとも10キロ以上はある。冷凍の豚バラ肉にしては、形が不自然だった。智子は袋を開けようとしたが、ガムテープで何重にも巻かれていた。一重、二重、いいえ。誰かがまるで宝物を隠すように、丁寧に封をしていた。彼女はキッチンの引き出しにハサミを探しに行った。しかし、引き出しを開けて驚いた。包丁がない。大きな包丁も、果物ナイフも、ハサミさえも、鋭利なものはすべて消えていた。背筋に冷たいものが走った。何かおかしい、不気味な予感が胸を締め付けた。智子は冷凍庫に戻り、ガムテープを手で引きちぎろうとした。その時、背後で声がした。荻保さん、驚いて振り返ると、そこに彩香が立っていた。彼女の顔は青ざめ、目は智子の手にある黒い袋に釘付けだった。彩香、実家に行ったんじゃなかったの、智子が尋ねると、彩香は慌てた様子で答えた。早く帰ってきたんです。それ、何？これ、何を入れたの？こんな重いなんて、と智子が問うと、彩香は素早く近づき、袋を奪い取った。ただの生ゴミですよ。生ゴミ、なんで冷凍庫に、智子の声には疑念が滲んだ。彩香の手が震えているのが見えた。彩香、何か隠してる。何も、本当にゴミです。彩香は袋を冷凍庫の奥に押し込み、ドアをバタンと閉めた。荻保さん、おかずありがとう。でも、疲れてるから休みたいんです。まるで追い出されるような気分だった。智子は最後に尋ねた。健太郎は元気、連絡は取れてる。元気ですよ。毎日連絡してます。と彩香は答えた。しかし、それは嘘に思えた。健太郎からは3日間、音沙汰がなかったのだ。そう、じゃあ帰るわ。玄関に向かう途中、振り返ると、彩香が冷凍庫の前に立ち、まるで大切なものを守るようにじっと見張っていた。家に帰っても、あの黒いビニール袋が頭から離れなかった。あの匂いは、決して普通の生ゴミのものではなかった。智子は台所のテーブルに座り、健太郎が好きだったきんぴらの残りを眺めた。健太郎はいつも、ママの料理が一番だよ、と言って笑った。あの笑顔が、今は遠い記憶のようだった。夜9時、彼女は健太郎に電話をかけた。呼び出し音が続くだけ。LINE でメッセージを送った。健太郎、ママよ。元気、
既読にならない。不安が胸を締め付けた。本当に出張中なのか、綾香の震える手、消えた包丁、そしてあの袋、何かがある。絶対に何かを隠している。夜11時、眠れなかった。ベッドの中で、あの袋のことが頭を支配していた。重さ、匂い、綾香の不自然な態度。翌日、もう一度行ってみよう。綾香がいない時に、深夜2時、突然恐ろしい考えが浮かんだ。まさか、そんなはずない。だが、不安は膨らむばかりだった。健太郎の音信不通、綾香の奇妙な行動、黒い袋、すべてがつながっている気がした。いや、ありえない、と自分を落ち着かせようとしたが、手は震えていた。窓の外を見ると、満月が浮かんでいた。不気味な赤い月が、まるで何かを警告しているようだった。智子は目を閉じたが、健太郎の笑顔が浮かんだ。子供の頃、夏祭りで金魚すくいをした時のこと。健太郎が小さな金魚を大事に持ち帰り、ママ、これ長生きさせるよ、と言ったあの純粋な顔。だが、今、息子はどこにいるのか、あの袋の中に。いや、そんなことは考えたくなかった。彼女は布団をかぶり、震える手を握りしめた。翌朝、4時30分、ほとんど眠れなかった。黒い袋の重さ、匂い、綾香の震える手が頭から離れない。朝7時、夜通し目を閉じられなかった智子は、コーヒーを入れ、気力を振り絞った。9時に綾香に電話した。綾香、今日何してる？病院です。健康診断で、午後までかかりそうです。綾香の声は落ち着いていたが、どこか不自然だった。智子は決意した。真相を確かめるために、10時30分、健太郎のアパートに到着。綾香の車がないのを確認し、スペアキーでドアを開けた。心臓がドキドキと高鳴った。まっすぐキッチンへ向かい、冷凍庫を開けた。黒い袋が増えていた。6つに、震える手でカッターナイフを取り出し、一つ目の袋を切り開いた。10、20、右へ。そこには人間の腕があった。凍りついた皮膚、青白い肉。そして手首には時計。裏を確認すると、愛する健太郎へ、ママより、と刻まれていた。智子の心臓が止まりそうだった。健太郎、健太郎、彼女は叫び、膝から崩れ落ちた。その時、玄関のドアが開いた。誰？男の声が響いた。恐怖で震えながら、彼女はスマホを取り出し、110番に電話した。殺人事件です。死体があります。住所を叫び、電話を切った。見知らぬ男がキッチンに入ってきた。あなた誰？殺人犯、私の息子を、智子は冷凍庫を指さした。男は黒い袋を見て驚いた。なんこれ、本物、警察呼んだの、俺がやったんじゃない。嘘よ、あなたは綾香のお兄さんでしょう。嘘じゃない。俺は優斗、綾香の兄貴だ。その時、綾香が飛び込んできた。お兄ちゃん、荻保さん、彼女は冷凍庫を見て顔が真っ青になった。荻保さん、なんで開けたんですか？私が健太郎を殺したのね。違います。10分後、警察が到着した。通報した方。はい、冷凍庫。見て、警察が袋を開けた。おばさん、これ豚肉ですよ。ええ、袋の中は精肉店で買ったような豚肉だった。違う。さっきは人間の腕だった。時計もあった。他の袋も開けたが、全部牛肉、豚肉、鶏肉だった。荻保さん、精肉店で大量に買ったんです。漬物用に、と綾香が言った。警察はため息をついた。いたずら通報ですね。次は処罰しますよ。警察は帰った。智子、綾香、優斗の3人だけが残った。荻保さん、なんでこんなことするんです。綾香が静かに言った。さっきは確かに、智子は混乱した。
腕と時計を見たはずなのに。荻保さん、最近ストレスが溜まってるんじゃないですか、と優斗が言った。病院に行った方が。私は正気よ。だが、証拠はなかった。智子が見たものは消え、肉だけが残っていた。荻保さん、今日は帰ってください。健太郎のことは心配しないで。綾香は智子をドアまで送った。家に戻り、智子は台所の椅子に座り込んだ。私が何を見たの？幻覚。だが、時計の刻印は鮮明だった。愛する健太郎へ、あれは確かに息子のものだった。夕方7時、突然スマホが鳴った。健太郎からのビデオ通話だ。ママ、画面にはベトナムらしいホテルの部屋。だが、背景のエアカーテンが妙に日本のホテルに似ていた。健太郎、生きてるの？ママ、変なこと言うね。綾香がママの行動がおかしいって言ってたよ。健太郎は笑っていた。生きているように見えたが、何か違和感があった。通話が切れた後、見知らぬ番号からメッセージが届いた。荻保さん、気をつけて。深入りすると危険です。見たことは忘れて。手が震えた。私が見たのは本物だった。誰かが私を騙してる。智子は一晩中考え込んだ。あの袋、あの匂い、綾香の震える手。すべてが怪しい。翌朝、彼女は再び行動を開始した。9時、健太郎の会社に電話した。健太郎部長。出張中です。1週間前からベトナムです。本当？はい、書類もあります。だが、昨日のビデオ通話の違和感が消えなかった。午後2時、健太郎の友人、翔太に会った。健太郎、最近どう？連絡が途絶えてるよ。出張って聞いてたけど、1週間前に飲もうって言ってたのに急に音信不通。何か変なこと言ってなかった。綾香とうまくいってないって。深刻そうだった。帰り道、誰かに置けられている気がした。振り返っても誰もいない。夕方6時、また健太郎からビデオ通話。背景が昨日と全く同じだった。カーテンの絵の位置まで。健太郎、ホテルの部屋番号は512。なんで？いいよ、元気でね。通話を切り、すぐに調べた。ベトナムのそのホテルに512号室は存在しなかった。嘘だ。深夜1時、健太郎のクレジットカード履歴をオンラインで確認。1週間前から使用なし。最後の記録は精肉店で500万円の大量購入。鳥肌が立った。あの黒い袋。深夜3時、知らない番号から電話。助けて、男の声。誰？ママ、健太郎だ。助けて、電話が切れた。かけ直しても、存在しない番号。本物の健太郎か、罠か、朝6時、綾香に電話。健太郎を出して。出張中ですよ。ベトナムのホテル番号を教えるから、そっちで連絡して。綾香は電話を切った。智子は確信した。健太郎はベトナムにいない。午前10時、警察署へ。昨日の刑事に会った。いたずら通報のおばさん、息子が失踪したんです。出張当たって、嘘です。確認してください。刑事はため息をつき、証拠は、カード使用が1週間なし。友達も連絡取れてない。ビデオ通話もおかしい。刑事は書類を出した。失踪届は受理します。出国記録を調べます。午後4時、警察から連絡。健太郎さんの出国記録、3月24日ベトナム行き。ただし、帰国予定の3月29日に戻ってない。心臓が止まりそうだった。じゃあ今どこに？調査中です。ベトナム警察にも依頼します。電話を切り、考えた。健太郎はベトナムに行った。でも帰ってない。では、私が見た死体は、夕方7時、誰かが訪ねてきた。
優斗だった。話があります。何、昨日見たのは本物の死体ですよね。ええ。彩香が準備してたんです。僕が来る前に肉にすり替えた。あなたも死体を見たの、一瞬だけ。時計も。優斗は不安げだった。彩香が最近おかしい。健太郎が出張に行った夜、変な音が。どんな音？電動の小切りみたいな、智子の全身に鳥肌が立った。深夜2時頃、彩香の家の換気口からウィーンって音が。翌朝、黒い袋を大量に捨ててた。なぜ通報しなかった？彩香が僕の弱みを握ってるんです。過去の傷害事件で、優斗も彩香に操られているのだ。なぜ今話すの？両親が耐えられなくて。優斗はスマホを取り出し、動画を見せた。3月25日深夜、彩香が黒い袋6つを捨てる映像。智子が見た袋の数と一致した。その時、玄関のベルが鳴った。誰？彩香です。優斗が慌てた。僕がここにいるのがバレたら、裏口から逃がし、ドアを開けた。彩香が冷たい表情で立っていた。荻保さん。誰かいました。いや、誰も。嘘つかないで。優斗の靴がそこに。玄関に男物の靴が。優斗が何か言った。何も。彩香は不気味に微笑んだ。荻保さん、真実ゲームしましょうか。私から。スマホで写真を見せた。健太郎のパスポートだった。健太郎はベトナムにどうやって行ったのかしら。智子の頭が真っ白になった。私の番は終わり。荻保さんの番よ。健太郎を本当に愛してた。もちろん、こんな息子でも、次の写真。健太郎が誰かを殴る姿。よく見ると、彩香だった。顔が腫れ、唇が切れている。捏造用、病院の診断書もあります。家庭内暴力の診断書。2年間、健太郎が彩香を殴り、蹴り、最後にはナイフまで。信じられない。私の息子が、でも殺すのはダメでしょう。じゃあ私が死ぬべきだった。彩香は立ち上がった。3月24日、健太郎がナイフで襲ってきた。私を殺す気だった。首に赤い傷。これ、健太郎がやったの。もう少し深かったら死んでた。だから突き飛ばした。3回。健太郎は後ろに倒れ、頭を角にぶつけた。即死だった。彩香の目から涙が。通報すればよかった。誰が信じる？医者の夫が死に、専業主婦の妻が殺したなんて。だから死体を、証拠を消すしかなかった。YouTube で解体方法を学んだの。2日かかった。狂ってる。ベトナムの出国記録は、彩香は口をつぐんだ。健太郎は本当にベトナムに行くつもりだった。私を置いて逃げるために。チケットも荷物も準備してた。でもその夜、私を殺そうとした。その時、警察から電話。健太郎さんのベトナム空港 CCTV を確認。他人が健太郎のパスポートで出国した。顔が違う。智子は彩香を見た。誰？健太郎の代わりに言ったのは。友達よ。健太郎と体格が似てたから。マスクと帽子でごまかした。計画的すぎる。その友達は今どこ、ベトナムで潜伏中。不法滞在者だから。ビデオ通話はディープフェイクだった。彩香はアプリを見せた。今は簡単なの。声も合成できる。すべてが嘘だった。彩香、警察に実しなさい。いやよ。私はちゃんと生きられる。彩香はバッグを持ち、選択肢は2つ。黙るか、一緒に牢屋に行くか。健太郎の保険金10億円。受取人は荻保さんよ。私が殺したことにすれば、証拠もある。脅迫だった。優斗も触らないで。彼も公犯にするわ。彩香は去った。智子は混乱した。健太郎が2年間も妻を暴行していたなんて。だが、殺人は夜11時、
優斗からメッセージ。彩香が私を脅しに来た。あなたと会ったのを知ってる。智子は答えた。静かにしてて。私が解決する。だが、どうやって、証拠はなく、彩香は完璧に準備していた。深夜2時、決意した。真実を暴く。彩香より賢く。4月3日朝、証拠が必要だと考えた。9時、翔太に電話。健太郎の会社の同僚でベトナム出張に行った人いる。大輔が言ったよ。大輔と話した。健太郎をベトナムで見た。いや、会議にも来なかった。やはり健太郎はベトナムにいない。午後2時、優斗とカフェで会った。彩香が昨日なんて、口を閉じろ、さもないと公犯にすると。録音機ある。彩香の家で証拠を探したい。危ないよ。お願い。協力して。優斗はうなずいた。夕方6時、彩香が外出中に家に侵入。優斗が見張り番。トイレの浴槽を調べ、排水口から短い髪の毛をピンセットで拾った。健太郎の髪のようだった。ビニール袋に入れ、ベランダの工具箱を開けると、電動の小切り。歯に赤いシミ。写真を撮った。その時、玄関の音。彩香が帰ってきた。早く、優斗が叫び、急いで逃げた。廊下で彩香と鉢合わせ。荻保さん、通りかかっただけ。彩香はビニール袋に気づいた。それなに、ゴミよ。彩香が奪おうとしたが、避けた。荻保さん、危ないことしないで。私、怖い人間よ。脅迫だった。家に戻り、髪の毛を保管。DNA 検査で健太郎か確かめられるはず。夜10時、ニュースで驚く。ベトナムで韓国人男性失踪。入国記録なし。彩香の友達か、翌朝、病院で DNA 検査を依頼。1週間かかります。次に警察署へ。健太郎の失踪、進展は、ベトナム警察が捜索中。国内にいる可能性は低い。刑事は興味なさげだった。午後3時、家に帰ると玄関が開いていた。泥棒、部屋は荒らされ、髪の毛の袋が消えていた。彩香だ。メッセージが。荻保さん、余計なことしないで。髪の毛は処理した。次は荻保さんの番かも。脅迫がエスカレート。だが、諦められなかった。夕方7時、優斗から電話。彩香が荷物をまとめてる。冷凍庫の黒い袋を車に積んでる。証拠を消す気だ。どこに行くか尾行して、1時間後、優斗から位置情報。千葉県の海辺。智子はタクシーで向かった。夜9時、到着。彩香の車が見えた。遠くから見ると、彩香が黒い袋を海に投げていた。一つ、また一つ。ダメ。あれは健太郎よ。彩香が振り返り、目があった。彼女は笑い、最後の袋を投げた。すべての証拠が消えた。荻保さん、見物に来たの、彩香が近づいてきた。もう終わりよ。健太郎は永遠に失踪した。悪魔は健太郎よ。私を殴り、殺そうとした。彩香は去った。智子は海を見た。黒い波の下に息子が。その時、背後で声。全部見たよ。優斗だった。動画を撮った。彩香が袋を捨てる場面。希望が湧いた。証拠になる。微妙だけど、動画は鮮明だった。4月5日朝、動画を USB、クラウド、メールにバックアップ。午前10時、警察署へ。健太郎の失踪の証拠です。刑事に見せた。彩香が死体を捨てててる。この動画だけじゃゴミに見える。失望したが、彩香を調べてみます。と言われた。警察署を出ると、彩香が現れた。警察行ったのね。無駄よ。証拠がない。
彼女は動画を見せた。健太郎がナイフで脅す場面。この日、健太郎は私を殺そうとした。突き飛ばしたら頭を打って死んだ。パニックで解体したの。さらに、2年間の暴力の写真と診断書。これを警察に出せば、正当防衛で釈放される。1億円あげる。健太郎の保険金から。いらない。なら一緒に牢屋生きよう。私は被害者。生きる権利がある。綾香は去った。午後3時、警察が家に来た。綾香があなたをストーカーと脅迫で訴えた。CCTV に智子が綾香の家に入る映像。鍵があったのに、不法侵入です。接近禁止命令が出ました。綾香の罠だった。夕方8時、優斗から電話。綾香に脅された。どうすれば、その時、知らない番号からメッセージ。健太郎の友達です。重要な情報が。明日会えますか？生きてるかも。希望か、罠か。4月6日朝、カフェで若い男に会った。健太郎の大学後輩、優馬です。3月23日、健太郎からメールが。何かあったらこれを母さんに渡して。綾香が俺を殺す気だ。録音ファイル。綾香の声。健太郎の保険金10億円。死ねば自由よ。健太郎の声。正気か、お前が狂ってる。殴って、殺そうとして。今度は私の番。次のファイル。コーヒー飲んで。変な味、睡眠薬だろ。どさっと音。健太郎が倒れた。写真も。綾香と親密な男、拓也。綾香の初恋相手で3ヶ月前から不倫。でも、健太郎のカードが昨日、福岡で使われた。生きてる。誰かが盗んだか、確認が必要。警察署へ。録音を渡した。綾香が夫を殺そうとした証拠です。刑事の表情が真剣に。福岡の ATM の CCTV を。1時間後、映像確認。帽子をかぶった痩せた男。健太郎ではない。拓也だ、という間。刑事は、綾香を連行します。と言った。午後4時、綾香が連行された。2時間後、刑事が出てきた。綾香が自白。計画的ではなく、突発的だと。死体は海に捨てた。綾香はすれ違いざま笑った。荻保さん、勝ったと思う。すぐ出るよ。録音。健太郎が私を殴る映像もある。裁判官はどっちを信じる？不安が募った。夜9時、ニュース。東京の主婦、夫を殺害後解体。夫の家庭内暴力が原因と主張。コメントは綾香に同情的だった。その時、綾香の弁護士から電話。綾香が言いました。死体の位置を教えるから告訴を取り下げて。息子の遺体か、綾香を牢獄に送るか。深夜2時、決断。取引する。でも私のやり方で。4月7日朝、弁護士に電話。条件を飲む。まず遺体を。午前10時、拓也が教えた千葉の海の座標へ警察と。潜水士が投入され、2時間後、黒い袋6つが引き上げられた。開けると、男性のバラバラの遺体。手首にロレックス。健太郎。私の息子、遺体は検視に送られた。午後3時、綾香の再調査。彼女は笑った。正当防衛よ。そこに優馬が。これ、保険金の受取人変更書類。3月20日、綾香に変更。偽造だった。筆跡が違う。時計時。綾香の顔がこわばった。夕方6時、検視結果。睡眠薬の致死量検出。計画的殺人です。綾香と拓也が逮捕された。1ヶ月後、裁判。綾香に無期懲役。拓也も共犯で逮捕。裁判後、保険会社から。
10億円の保険金、受取人は智子さんです。受け取ったが、別の計画が。闇のルートで男を雇った。女子刑務所に知り合いが、綾香を毎日苦しめて。死なせるな。自分で選ばせるんだ。3ヶ月後、綾香から面会要請。ガラス越し、彼女は憔悴していた。荻保さん、助けて。誰かが毎日首を絞め、食事に異物を、私と何の関係。荻保さんがやらせてるでしょう。証拠は、綾香は泣いた。健太郎もそうだった。助けてって、でもお前は殺した。面会を終えた。1ヶ月後、刑務所から連絡。綾香が自殺。首を吊った。ニュースで報じられた。夫殺害の受刑者、刑務所で自殺。いじめを受けたとの遺書。証拠なし。綾香の葬儀には誰も来なかった。健太郎の墓へ。息子、復讐したよ。彼女も死んだ。楽になれ。保険金の7億円で、健太郎の名前の財団を設立。家庭内暴力の真の被害者を支援する。綾香のような悪魔は除いて。ある夜、夢を見た。健太郎が笑う。ママ、ありがとう。楽になった。綾香も来たよ。地獄に。目覚め、涙が流れた。復讐の涙。幸福な涙。綾香、お前もバラバラの苦しみを味わったか、毎日死にたかっただろう。それが私の息子の痛みだ。すべて終わった。健太郎も綾香も、それぞれの場所へ。天国と地獄へ。窓の外は明るい日差し。今日、健太郎の命日。墓参りに行く。息子、ママが守ったよ。これで10分。定義は法廷の外でもなされるから。2025年4月8日、朝8時。智子は自宅の台所に座り、コーヒーカップを握りしめていた。目の前には、健太郎が愛したきんぴらの残りが皿に盛られていた。彼女の手は震え、昨日の出来事が頭をよぎる。警察が健太郎の遺体を千葉の海から引き上げ、綾香が逮捕された瞬間。そして、智子が闇のルートを通じて雇った男が、綾香を刑務所で苦しめると約束したこと。だが、綾香の自殺のニュースが流れたのは、ほんの数日前だった。夫殺害の受刑者、刑務所で自殺。いじめを受けたとの遺書。証拠なし。ニュースキャスターの無機質な声が、智子の心に突き刺さった。智子は立ち上がり、健太郎の部屋に向かった。ドアを開けると、子供の頃の写真やトロフィーが並ぶ棚が目に入った。健太郎が高校時代にサッカー部で優勝した時の笑顔。大学卒業式での誇らしげな姿。だが、彼が綾香を殴っていた事実が、智子の心を重くした。健太郎、ママは何を見落としたの？彼女は写真を手に取り、涙がこぼれた。その時、電話が鳴った。健太郎の友人、翔太からだった。智子さん、ニュース見たよ。綾香が自殺したって本当？健太郎のことも信じられない。翔太の声は震えていた。何かできることがあれば言って。健太郎は俺の親友だった。智子は一瞬言葉を失ったが、深呼吸して答えた。翔太、ありがとう。健太郎のことをもっと知りたい。綾香との関係、どうだった？翔太はためらいながら話した。健太郎、最近変わってた。仕事のストレスがすごくて、酒を飲む量が増えた。綾香と喧嘩してるって話してたけど、DV のことまでは知らなかった。もし気づいてたら、止められたかもしれない。智子の胸が締め付けられた。息子が抱えていた闇を、なぜ気づけなかったのか。この物語は、日本で深刻な問題となっている家庭内暴力、DV を背景にしている。厚生労働省の2024年報告によると、日本では年間約20万件の DV 相談が寄せられ、その多くが女性に対する暴力である。特に、
夫が医師や会社員といった社会的地位の高い職業についている場合、被害者が声を上げにくいケースが多い。彩香が、誰が信じる、と語ったように、被害者が社会的な圧力や偏見に直面する現実を反映している。例えば、2019年の東京での事件では、医師の夫が妻を長期間虐待し、妻が反撃して夫を殺害したケースが報道された。この事件では、妻が正当防衛を主張したが、証拠不足で有罪判決を受けた。こうした現実が、智子と彩香の葛藤に深みを与えている。4月10日、智子は保険会社からの10億円の保険金を受け取った。彼女はすぐに弁護士に相談し、健太郎の名前を冠した健太郎財団を設立する計画を立てた。目的は、家庭内暴力の真の被害者を支援し、法的、心理的サポートを提供することだった。彩香のような悪魔は除く、と彼女は心の中でつぶやいたが、彩香の遺書が頭を離れなかった。智子さん、あなたも同じよ。私を苦しめたのはあなたでしょう。その言葉は、智子の復讐が正しかったのかを問いかけていた。財団設立の準備は順調に進んだ。智子はウェブサイトを立ち上げ、被害者のためのホットラインや無料相談窓口を設置した。最初の1週間で、100件以上の相談が寄せられた。ある女性の話が特に心に残った。30代のシングルマザー、美里は、元夫から長年暴力を受け、逃げ出した後もストーカー行為に苦しんでいた。誰も信じてくれなかった。警察も、証拠がない。って、と美里は泣きながら話した。智子は彼女を抱きしめ、自分の経験を語った。私も息子を失った。信じてくれる人がいなくても、私がいるよ。美里の話は、智子に新たな使命感を与えた。彼女は財団の活動を拡大し、DV 被害者のためのシェルター設立を計画。2025年6月、最初のシェルター、希望の家が東京郊外にオープンした。そこには、美里のような女性たちが新しい生活を始めるための安全な場所が提供された。智子は毎週シェルターを訪れ、被害者たちと話をした。彼女たちの笑顔が、智子の心の傷を少しずつ癒していった。日本の DV シェルターは、資金不足や認知度の低さから十分に機能していない場合が多い。2023年の内閣府調査によると、全国に約400の DV 相談支援センターがあるが、シェルターの収容人数は限られており、年間約1万人の女性が保護を求めても断られるケースがある。智子の希望の家は、こうした現実に対する一つの解決策として描かれ、被害者に希望を与える存在として機能している。彩香の自殺後、メディアは彼女の事件を大きく取り上げた。テレビでは、家庭内暴力の問題や刑務所内のいじめについて議論が交わされた。SNS 上では、彩香への同情的な声が広がった。彼女も被害者だった。健太郎が悪かった。との意見が飛び交い、智子は怒りと無力感に苛まれた。私の息子は死に、彩香は被害者だと、彼女はパソコンを閉じ、深呼吸した。ある日、智子は健太郎の友人優馬から連絡を受けた。智子さん、健太郎のことをもっと話したい。実は、健太郎が仕事で大きな失敗をしてたって知ってた、優馬によると。健太郎は会社で重要なプロジェクトを任されていたが、ミスで数億円の損失を出していた。それが彼のストレスを増大させ、家庭での暴力につながった可能性があった。智子はショックを受けた。息子が抱えていた苦しみを、なぜ気づけなかったのか。優馬は続けた。でも、智子さんがやってる財団、すごいよ。健太郎も喜んでると思う。その言葉に、智子は涙を流した。彼女は決意を新たにした。健太郎の名前を、希望の象徴に変える。それが私の償いよ。日本では、SNS が社会問題に大きな影響を与えるケースが増えている。2020年のある殺人事件では、被害者が加害者から長年の虐待を受けていたことが明らかになり、
SNS 上で加害者への同情が広がった。この現象は、被害者はたき、として問題視され、智子が直面した世論の分裂はこの現実を反映している。物語は、SNS が正義感を歪める可能性を警告している。8月1日、智子は健太郎の墓の前に立っていた。彼女は彩香の自殺を招いた自分の行動を振り返った。復讐は一時的な満足をもたらしたが、心の平穏は訪れなかった。彩香の遺書の言葉が、彼女を苦しめ続けた。智子さん、あなたも同じよ。智子は自分が彩香と同じように、憎しみにとらわれていたことに気づいた。ある夜、智子は夢を見た。健太郎が現れ、こう言った。ママ、憎しみはもういいよ。彩香も苦しんだ。ママも解放されて。目覚めたとき、智子は泣いていた。初めて、彼女は許すことの意味を考えた。彼女は彩香の墓を訪れ、線香をあげた。彩香、あなたを許すわけじゃない。でも、憎しみで自分を縛るのは終わりよ。その瞬間、彼女の心が軽くなった。智子は、希望の家に通い、被害者たちと時間を過ごすことで心の平穏を取り戻した。美里が彼女に手紙を渡した。智子さん、あなたのおかげで新しい人生を始められた。私も復讐を考えたけど、あなたの財団を見て、前に進むことを選んだ。智子は涙を流し、美里を抱きしめた。ありがとう、美里。あなたが私の希望よ。2026年3月31日、健太郎の命日。智子は墓の前に立ち、花を供えた。彼女は財団を通じて、数百人の女性を支援してきた。シェルターは全国に広がり、企業や政府からの寄付も増えた。智子はテレビ番組に出演し、DV 問題について語った。私の息子は加害者だった。でも、被害者も加害者も、どこかで救われるべきだった。私たちはその、どこか、を作りたい。ある日、智子は美里から手紙を受け取った。彼女は新しい仕事を見つけ、子供と幸せに暮らしていると書いていた。智子さん、あなたは私の希望です。智子は微笑み、健太郎の写真を見た。息子、ママは間違えたかもしれない。でも、今は正しいことをしてるよ。教訓。1、家庭内暴力の連鎖を断ち切る、健太郎と彩香の悲劇は、暴力が新たな暴力を生むことを示している。DV 被害者は支援を求め、加害者は治療を受ける必要がある。2、復讐の空虚さ。智子の復讐は一時的な満足をもたらしたが、彼女の心に平和は訪れなかった。許しと前進が、真の癒しにつながる。3、社会の役割。DV 被害者を支援するシェルターや相談窓口の重要性を、物語は強調している。誰もが声を上げられる社会が必要だ。2026年6月、智子は、希望の家の2号棟をオープンした。財団は全国に広がり、被害者だけでなく、加害者の更生プログラムも始めた。智子は、ある若い男性の話を聞いた。彼はかつて妻に暴力を振るったが、プログラムを通じて自分を変えようとしていた。健太郎さんの名前で、俺は変われた。ありがとう。智子は彼の手を握り、微笑んだ。健太郎も、喜んでるよ。窓の外には、桜が満開だった。智子は新しい一日を始め、健太郎の名を胸に刻んだ。正義は法廷の外でもなされる。でも、愛と希望でなされるのが一番だ。